はいはい、どうもどうも、社畜です。おはようございます。いやー、いい夢見たわ。いい夢見ましたわ。あ、すっきり。いやー、いい夢だったなー。はい、まあそういったところでね、飛び出す動物の森をやっていきたいと思うんですけど、今ね、世間では、一つのスイッチで、一つの島しか作ることができないということで、まあ、集まれ動物の森、非常に話題になってますね。で、なぜ話題になってるかというと、まあ、先ほど申し上げました通り、一つのスイッチで、一つの島なんですよね、今回。で、今までだと、まあ、今までというか、まあ、飛び森だと、まあ、ソフトを買えば、まあ、その DS 自体は買わなくてもよかったんですけども、今回ね、なんと、複数の島を作るんであれば、もうスイッチをね、何個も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 買わないといけないので、まあ、それがね、非常に負担だということで、なんか、ツイッターとか、まあ、ブログとかネット上で、ぼかすかぼかすかなんか言われてますね。うん。まあ、ちなみに、海外でもね、結構なんか話題になっていて、この件が。え、なんで、スイッチ買わないといけないのと。だって、飛び盛りとか追い盛りとかの時もそうなんだけど、え？ソフト買えばよかったじゃんと。うん。まあ、ソフト買って、まあ、その村、まあ、かっこ島を複数作るっていうのは、ま、すごく、うん。まあ、納得いくんだけど、スイッチをわざわざ買うって、おい待って、スイッチって内縁なのっていう。え、3万円超えるのっていう話になってくるんですよ。で、そう考えた時に、やっぱりその、負担が大きいんですよね、ユーザー側にとって。まあ、ソフトでもさ、結構負担大きいじゃん。まあ、言っても、ね、あつ森だって6500円ぐらいするわけでしょ。まあ、飛び盛りはま、5000円ぐらいかもしれないんだけど。で、スイッチに関しては3万円超えるわけなんで、税込みで。まあそう考えるとね、そんな2台、2台、3台、4台って買えるレベルでもないからさ。だって3台買ったら、え、10万円ぐらいでしょ？結構きついんじゃない？特に学生からしてみたら。いや、社会人でもきついよ。そもそもさ、任天堂スイッチそんなに家にいらないんだけどっていう。割とでかいからさ、邪魔になるし、え、そんなにいるって話で。で、しかもさ、そういうのってあつ森ぐらいしかないわけでしょ？うん。まあそういったところでね、今回話題になってますねっていうお話でした。でまあ、4ヶ月前ぐらいかな。まあ4ヶ月前かもう5ヶ月前ぐらいにも、クラウドセーブデータ、うん。今回ね、スイッチにセーブデータが依存するということで、まあクラウドにデータをバックアップできないんですよね。で、その件についても結構ね、まあ炎上ってほどでもないんだけど、海外で抗議活動があったの皆さん覚えてますか？うん。なんか署名活動みたいなのが行われていて、まあクラウドセーブに対応しろみたいな、ね。まあそういったのもすごく話題になってましたね、と。まあ今回ね、なんかその、まあ一つのスイッチで一つの島っていうことで、まあ非常にネットで話題になってたのでね、ちょっと思い出しました。そういったのが昔あったなぁと。まあ結局ね、うん、任天堂側は折れることなく、まあ署名自体も確か5000ぐらいしか集まらなかったんだっけ。まあ5000でもさ、結構すごいと思うんだけど、まあそんなのではまあ覆りませんよと。まあそれがね、任天堂さんのまあ答えでしたという話でした。だからまあそういったね、背景もあって、まあどうなのかな。まあ今なんかすごくね、任天堂側にも問い合わせが入ってるみたいで、うん。さすがにちょっと一つのスイッチで一つの島ってきつくないっすかみたいな。ね。まあ抗議電話を入れてる方も非常に多くて、ね、まあ率直に思ったのはモンスターペアレントみたいで怖いなと思いました。僕からしてみるとね、僕からというかまあ任天堂側からしてみると、めっちゃ怖いんじゃない？そんなの言われてもさ、ね。まあ会社の方針だし仕方ないよ、みたいな。ね、そういったところもあるので、うん。まあ、どうなるのかな。ただね、たくさんの人が声を上げたとすると、まあ一つのスイッチで一つの島っていうのはもしかすると撤回される可能性あるかもしれませんね。まあ、ぶっちゃけ 99% ないと思うけど、1% ぐらい確実あるんじゃないかなと思いますね。まあそこに関してもやっぱり人数が重要かなと思っていて、うん。まあたくさんなんかね、問い合わせが入ったりとか、たくさんの人が騒いだりしたらもしかすると、まあ発売までね、残りまだ1ヶ月。と2週間か。まあ、それぐらいあるので、まあ、変わる可能性は若干ありますよね、と。うん。まあ、結局、そこに関してもシステム側の問題なので、まあ、それがね、果たして間に合うのかどうかわからないけど、まあ、持ってるよりね、反響が大きいから、まあ、変わる可能性はないとは言い切れませんよね、と。まあ、そういったお話でした。いやー、マジで、まあ、実況者としてもね、さすがにスイッチをね、2台も3台も4台もいらないですよね。うん、
まあお金の問題っていうのもあるんだけど、そんなね同じハード何個も持ってても仕方ないじゃんっていう話もあるし、あとはかさばるし、うん、あと配線がぐちゃぐちゃになる。そもそもそれが一番めんどくさくてさ、いちいちなんか付け替えたりとかしないといけないじゃん、それってテレビね。まあすごく手間なんですよね、実況者側としても。まあできればやっぱりそのソフトのなんか入れ替えだけで終わらせてくれたら楽かなと、うん、思いますね。やっぱりその動画をね複数撮っていくし、複数の島でも撮っていくっていうことを考えるとそんないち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 さ付け替えたりとか設定変えたりとかするのめんどくさいんだわ本当にね。まあそこに関してはね、まあ仕方ないのかなと思うんですけど、ちょっとねみたいな。まあ、ぶっちゃけソフト変えるだけでも割とめんどくさいんだけど、本体ごと変えるのはなーっていう。まあそういったところでね、うん、まあぜひちょっと任天堂様にはちょっとご検討いただければ、まあありがたいかなと思いますね。お、セールやってる。お、セール、セール、セール。お、セールやってんじゃん。ちょっと行ってみる、セール。セール行くか。うん。いやー、だけどね。まあ今こうやって当たり前のように飛び出せ動物森やっておりますけど、まあさすがにね、集まれ動物森が出たら、まあやっていく頻度は減っていくのかなと思いますね。まあさすがに引退とかはないと思うんですけど、まあ減っていくと考えるとなんかね、少しちょっと寂しいですね。やっぱり僕もね、今この飛び盛りをね、メインでやっているわけなので、まあ、やらないっていうのはなーっていうのはありますね。うん、ちょっと今日本語おかしかったね。そして本日の目玉商品、9のランプ。うん、9のランプか9のランプか、なんて読むのかちょっとわかんないんだけど、あ、9000ベルなんだ。高いね。高いっすね。まあ、9だから9000ベルなんだと思うんだけど、ちょっとぼったくり感が半端ないっすね、今の。あ、ジュークボックスじゃん。これなんもないやん。あ、3200ないやん。いやー、なんかさっきのランプとジュークボックス見比べると明らかにジュークボックスの方が高そうに見えますけど、ちょっと値段設定大丈夫ですかね。はい、ということで、ちょっとセールということで、はい、グレースのところにやってきましたということで、お、なんか珍しそうなもあるのかこれは。あー、けど割とソールドアウトしてるね。あ、これなんかおしゃれそうじゃない。それはご覧の通りトレンチコートよ。美しいデザインでしょ。あれ、これ俺ってさ、着ることできるんだっけ。まあまあ、着ることはないけどさ。なんか女性結構これ着てるよね。で、こちらに行くと、あー、なんかドレスか、これは。ご覧の通り、ピークパーティードレス。あ、なんか見た感じっていうか、見たまんまですね、これは。おお、クワトロじゃないこれ。いやー、社畜くん、今日は僕、社長小村でお買い物なんだ。そうなんだ。まあ、クワトロくんもね、僕の村で結構、子さんメンバーですからね。なんか気づいたら引っ越しちゃったけど、割とね、昔動画に出てましたからね。いや、懐かしいね、クワトロくん。社畜くんも無駄遣いには注意だよ。いやー、ごめんね。俺結構無駄遣いしてるかもしれないわ。まあ割とね、散財しちゃうからね、飛び物の世界って。まあとりあえずなんか珍しいものがあったら買っちゃおうかな、みたいな。ね、皆さんその気持ちわかりますか？ね、持ってないものとか珍しいものあったらさ、買いたくなるよね。全自動洗濯機。お値段4800ベル。お前高いな。なんか現実的な値段でした。高いっすね。なんか高くね。まあまあまあ、なんかね、飛び盛りのなんか値段設定としては、まあ僕的には3000ベルぐらいがちょっと高めかなと思っていて、まあ通常であれば割とね、2000ベルぐらいで収まるものが多いので、ちょっとびっくりしましたね。5000ベル近くってなかなかないよね。3周の盆栽、マジ？ちょ、これ買おうかな。値段は何？あ、1700か。安いね。ちょっとこれ買っとくわ。はい。ありがとうございます。よ、ミミンちゃん。こんにちは。いや、ヤッホー、社畜くん。てか、どうしたの？あー、まあ、どうしたもこうしたもないんだけどさ。話そうぜ。あー、植物に囲まれてると、やっぱ癒されるわ、バナナ。そう。癒されるか。まあ、安らぎはあるかもしれないけど、まあそんなにね、癒しって言うほど癒しはない気がするけど、まあミミィちゃんもね、普段から疲れてるのかもしれませんね、ほんと。あら、奇遇ね、社畜くん。相変わらず元気そうじゃない？私はちょっと用があってここに来たの。あはは、ちょっと待って。もうこの際、口癖やめようぜ。前から思ってたんだけど。マジでマリリンの口癖草入るんだけど、聞くたびに。なあ、オーロラ、そう思うだろ？あら、お元気そうですね。もしかしたらお会いできるかなって思ってたんですよ。ダチョウ。このね、口癖も割と面白いよな。まあ、飛び盛りってさ、住民たちすごく個性溢れてて、すごく楽しいんですけど、
まあそれとは別にやっぱりね、口癖もすごく個性的で面白いですよねという。いやー、まあそういったところで本日の動画はこの辺りで終わっていきますか。まだチャンネル登録お済みでない方がおられましたら、ぜひね、チャンネル登録よろしくお願いいたします。じゃあね、次の動画でまた会おうぜ。バイバイ。